注意。この動画には以下の成分が含まれます。ゆっくりボイス、東方二次創作、ゴミプレイ、面白くない、投稿遅れてごめんなさい。以上のことが、大丈夫だ。問題ない。という方のみご視聴ください。やあみんなフランだぞ。投稿遅れてすまんな。今日はウォーサンダーの戦車で遊んでいくぞ。モードはアーケード。機体はドイツの3号突撃砲 A 型だよ。機体説明はしないよ。今回は私一人で遊んでいくぞ。さて、適当に進んでいきますか。木を倒すぞ。こうやって木とか物を破壊するのは気持ちいいね。はい、敵を見つけました。とりあえず追いかけてみるよ。当てれそうにないな。私は何も見なかった。木にぶつかっちゃいましたね。とりあえずバックします。木も倒せないものがあるなんて初めて知りましたよ。また敵を発見しました。よーく狙ってー。腕？外しましたね。少し近づきます。よーく狙ってー。腕？ダメージが入りませんでしたね。敵の弾が当たりましたね。少し下がって修理します。修理中は倍速で、修理は時間がかかるので面倒です。しかも修理中に敵に襲われたらひとたまりもありません。砲塔が回転する戦車はいいですが、今私が乗っているような戦車みたいに砲塔が回転しない。戦車はやられるのを待つしかないですからね。修理が終わりましたね。よーく狙ってー。腕？当たりましたね。腕？また当たりました。腕？撃破しました。腕？外しましたね。腕？当たりましたね。腕？外しましたね。腕？また外しました。腕？当たりました。腕？外しました。腕？当たりました。腕？撃破しました。よーく狙ってー。腕？クリティカル入りましたね。腕？撃破しました。ちょっと移動します。よーく狙ってー。腕？当たりましたね。腕？撃破しました。よーく狙ってー。腕？撃破しました。よーく狙ってー。腕？外しました。よーく狙ってー。腕？クリティカルは入りましたね。腕？当たりましたね。キルアシストですか。少し残念です。美味しいところを持ってかれました。よーく狙ってー。
腕？当たりました。目標を変えます。よーく狙って腕？撃破しました。今のは気持ちいいですね。腕？撃破しました。よーく狙って腕？撃破しました。腕？外しました。敵の攻撃が当たりました。反撃します。と思ったけど先に修理します。また倍速、4倍速にしました。すごく早いですね。前の味方がやられました。さて修理も終わったし反撃しますからね。よーく狙って腕？当たりました。腕？外しました。腕？撃破しました。腕？外しました。また敵の攻撃です。反撃します。一旦下がってよーく狙って腕？撃破しました。よーく狙って先に倒されました。よーく狙って腕？ダメージが入りませんでした。よーく狙って腕？撃破しました。よーく狙って腕？ダメージが入りませんでした。腕？外しました。腕？撃破しました。よーく狙って腕？撃破しました。よーく狙って腕？当たりました。腕？当たりました。腕？キルアシストです。腕？当たりました。腕？撃破しました。腕？当たりました。腕？クリティカルはいりましたね。弾が切れました。あとは特に何もなかったので、カットします。というわけで勝ちました。2位ですね。嬉しいです。それでは、ご視聴ありがとうございました。またねー。